本日6名の死刑を執行しました。これらの犯行は組織的計画的に敢行されたものであるとともに、過去に例を見ない、そして今後二度と起きてはならない極めて凶悪重大なものであり、我が国のみならず諸外国の人々をも極度の恐怖に陥れ、社会を震撼させました。特にサリンといった化学兵器までもが用いられ、一般市民を対象とした無差別テロが行われたことは世界にも衝撃を与えました。命を奪われました被害者の方々、そのご遺族、また一名は取り留めたものの障害を負わされた被害者の方々、そのご家族が受けられた恐怖、苦しみ、悲しみは想像でするものがございます。で、今回につきましてもそのような慎重な上にも慎重な検討を重ねた上で死刑執行命令を発したもので、ございます。死刑制度につきまして、この存廃をめぐり、国際機関における議論の状況、また諸外国における動向等を参考にしつつも、そして国民世論の多数が極めて悪質凶悪な犯罪につきましては死刑もやむを得ないと考えているということでございまして、死刑を廃止するということについて現状におきまして適当ではないというふうに考えているところでございます。